예, 이우연입니다. はじめまして、イウヨンです。 오늘은 사도광산에 대해서 말씀드리겠습니다. 今日は佐渡鉱山に対して申し上げたいと思います。 한국인 다수에게 사도광산은 강제징용, 강제노동의 현장으로서 알려져 있습니다. 韓国人にとって佐渡鉱山というのは強制労働、強制連行の現場として知られています。 그곳에 다녀온 사람들 그리고 그 가족들의 진술 속에서 그들이 과연 어떻게 사도광산에 가게 되었으며 또 현장에서의 노동은 어떠했으며 그들의 생활은 어떠했는지에 대해서 뭐라고 진술했는지 살펴보겠습니다. 実際徴用としてそこに行ってきた人たち、そしてその家族の陳述から果たして彼らがそこでどういうきっかけで行くことになったのか、そしてその現場ではどういう労働環境でどういう生活をしていたかを今日探ってみたいと思います。 먼저 제가 이용하는 자료가 어떻게 만들어진 것인지 말씀드리겠습니다. まず私が使った資料がどういうふうに作成されたかについて申し上げたいと思います。 2004년입니다. 2004年ですけれども、 당시 노무현 좌파 정권이었습니다. 当時はノムヨン左派政権でした。 노무현 정권에서는 역사 청산 작업을 내세웠습니다. ノムヨン政権は歴史の生産という名の作業を行いました。 역사를 청산한다는 것이 무엇인지는 그 의미가 분명하지 않습니다. 歴史を生産するというのはどういう意味なのかはもうはっきりしているものではありません。 하지만 그 중요한 작업으로서 1939년부터 45년까지 일본의 노동자로 동원된 사람들의 실태를 조사하고 그들에게 금전적인 보상을 했습니다. しかし1939年から1945年まで日本に内地に動員された人たちを対象にして彼らの実態を調べてそれに対して賠償などを行いました。 노무현 정권이 끝난 이후에도 2015년까지 그 작업이 진행되었습니다. ノムヨン政権が終わってからも2015年までそういう作業がずっと続いていました。 소위 강제 동원을 조사하고 지원하는 것입니다. いわゆる強制動員というのを調べてそれに対して保証を行う作業でした。 법률에 의해서 진행되었습니다. それは韓国の法律に基づいて行われました。 2004년 법률은 일제강점하, 강제동원, 피해 진상규명 등에 관한 특별법이었습니다. 一番左にある2004年に、できた法律というのは日程強制化、強制動員被害者、被害真相究明等に関する特別法という名の法律でした。 그 법률에 의해서 일제강점하, 강제동원 피해 진상규명위원회라는 것이 만들어졌습니다. その法律に基づいて日程強制化、強制動員被害真相究明委員会という委員会が作られました。 이후 두 차례의 법률 개정이 있었습니다. あと2回にわたって法律の改正が行われました。 마지막 법률에서는 일제강점하라는 표현 대신에 법률 이름이 대일항쟁기라고 하는 신기한 개념이 나타납니다. その最後の法律の改正においては日程強制化という名前がですね、対日拘束期という変な名前に変わりました。 이 법률에 의해서 그리고 위원회 활동에 의해서 2004년 12월부터 소위 희생자들의 신고가 시작되었습니다. この法律に基づいて2004年12月から被害者というを名乗る人たちの申告が行われました。 2008년 6월까지 신고를 종료했습니다. その申告は2008年まででした。 그리고 나서 희생자들에게 위로금, 지원금을 지급하기 시작했습니다. その申告が終わってからはその被害者たちに慰労金というのを払い始めました。 그렇다면 이 위원회 활동에서 가장 중요한 것은
사도광산 등 일본의 노동자로서 다녀왔다는 사람들이 정말로 일본에 다녀왔는지를 확인하는 것이었습니다. この法律をもってですね、その佐渡金山に行ってきたという人たちの実際行ってきたか、そういうのを確かめる、そういう作業が行われました。1939년부터 45년까지 일본의 노동자로 다녀온 사람들을 제가 전시 노동자라고 부르겠습니다. 1939年から45年まで日本に労働者として日本に行ってきた人たちを私は戦時労働者と呼びます。 첫째로 그들이 과연 전시 노동자가 맞는지를 확인해야 했습니다. まず、はじめは彼らが本当に戦時労働者だったのかを確かめる必要がありました。 소위 전시 노동자 또는 그 가족들은 신청서, 피해 신고서와 함께 증거 자료들을 제출했습니다. いわゆる戦時労働者とその家族たちは、被害申請書、申告書としていろんな資料を提出しました。 주변 사람들이 그 사실을 증명하는 보증서를 제출하기도 했습니다. 周りの人たちがその被害事実を証明する、保証する、そういう書類を提出することもありました。 일본에서 찍은 사진이나 저금 통장을 제출하기도 했습니다. 日本で撮った写真、そして貯金通帳を提出する人もいました。 이 과정에서 일본에 다녀온 전시 노동자들은 자신들이 어떻게 일본에 가게 되었는지 그리고 그곳에서의 노동과 생활이 어떠했는지에 대해서 진술하게 되었습니다. その申告書の中で彼らは日本にどういうきっかけで渡るようになったか、そして実際の労働と現場での生活がどのようなものだったのかを語り始めました。 먼저 피해 신고서가 작성되었습니다. まず被害申告書が作成されました。 진술서도 있습니다. 陳述書もありました。 피해 조사 보고서라는 것도 있습니다. 被害事実報告書という書類もありました。 이러한 서류들이 한 개인에게 약 30여 페이지 정도의 자료가 묶여 있습니다. こういった資料がですね、1人当たり約30ページにわたる資料が作られました。 이것을 피해 신고서 철이라고 부릅니다. これを被害申告書綴りと言います。 최근에 일본 정부가 사도금산을 유네스코 세계 문화유산으로 등재하려고 했고 성공했습니다. 最近日本政府は佐渡金山を世界遺産として登録しようとしてそれに成功しました。 한국 정부는 이에 대해서 반대했습니다. 韓国政府はこれに対して反対しました。 그런 과정에서 한국 외교부가 사도광산에 다녀온 사람들의 피해 신고서 철을 한데 모았습니다. その韓国政府が反対する中で韓国の外交部は被害者たちが提出したその被害申告書綴りというのをまとめました。 그래서 사도광산에 다녀온 사람들의 피해 신고서 철을 한데 묶은 것을 사도광산 피해 신고서 철이라고 부릅니다. そこで外交部がまとめたその申告書綴りのまとめを、佐渡金山被害者申告書綴りと呼びます。 지금은 한국 정부의 기관인 국가기록원의 영구 보존으로 보관되어 있습니다. 今は韓国の国家機関である国家記録院という機関に永久保存されています。 원칙적으로 대외 공개는 금지되어 있습니다. 原則として対外にそれを公開するのは禁止されています。 다만 학술적인 목적으로 메모를 해오는 것은 가능합니다. ただ学術的な学問的な理由としてそれをメモして持ち出すのは可能でした。 저는 피해 신고서, 진술서, 피해 조사 보고서 등을 보고 거기에 있는 표현 그대로 메모해 왔습니다. 私はそこに通いながら陳述書、そして報告書の表現をそのままメモして
まとめることにまとめました。 이들 서류 속에 담긴 진술과 우리가 아는 역사적인 사실을 대조하는 것이 저의 첫 번째 목적이었습니다. そういう陳述書と報告書に含まれている内容と、韓国人が持っている歴史認識の間の内容を比較するのが私の初めての作業でした。 두 번째로는 각 개인의 진술이 일관성이 있는가 하는 것입니다. その次に私が確かめたのは、その各個人の陳述に一貫性があるかどうかでした。 예를 들어서 술을 사 마셨다고 진술하는 사람이 있습니다. 例えば、酒を買って飲んだという証言をした人がいます。 그런데 임금은 못 받았다고 진술하는 경우도 있습니다. しかし、その人が自分は賃金はもらってないという陳述をしたケースもありました。 진술의 일관성이 없는 경우입니다. それは陳述の一貫性が欠けていると言えます。 이렇게 각 개인의 진술이 일관적인지를 살펴보았습니다. このように各個人の陳述に証言に一貫性があるかどうかを調べてみました。 사도광산 신고서철 피해 신고서철에 나오는 사람은 모두 147명입니다. 佐渡金山被害申告書綴りに載っているのは147人の証言と記録です。 이들 모두가 사도광산에 다녀온 사람으로 인정받은 것입니다. この人が全員佐渡金山に行ってきた人だと認められた人たちです。 아까 말씀드린 위원회가 인정한 사람들입니다. さっき申し上げた韓国の委員会が認めた人たちです。 이들 모두가 사도광산에 다녀왔다면은 진술이 많은 부분 일치해야 합니다. この人たちがみんな同じところの佐渡金山に行ってきたとするならば、その彼らの証言にですね、一貫性が見られるはずです。 예를 들어 임금을 주었느냐라고 질문하면은 우리가 기대되는 답변은 모두가 아니면 대부분이 받았다 또는 대부분이 못 받았다고 진술할 것이 기대됩니다. 例えば、賃金に関して言うのであれば、例えば賃金をもらった、もしくはもらってないという人が全員が同じ答えじゃないと信頼できないと思います。 즉, 세 번째로는 각 개인들의 진술이 서로 일치하는가를 살펴보는 것입니다. 3回目私がやった作業は、その各個人の間の証言が一致するかどうかでした。 이렇게 역사적인 사실과 대조하고 진술의 일관성을 검토하고 진술의 일치 여부를 검토한 이후에 그렇지 못하다면 그 원인이 무엇인가를 살펴보아야 합니다. このように実際歴史と比べて事実に一致しているか、そしてその個人の間の陳述が一致しているか、そしてその陳述に関しては一貫性があるかを調べるのが作業の主な作業でした。 미리 말씀드리자면 개인의 진술은 일관성이 없는 경우가 많았습니다. 先に結論を申し上げますと、個人の証言は一貫性がないのが多かったです。 역사적 사실과 일치하지 않는 경우도 많았습니다. 歴史的な事実と一致しない場合も多かったです。 각 개인 간의 진술이 일치하지 못하는 경우도 많았습니다. 個人間の陳述も一致しないケースが多かったです。 그 원인은 무엇일까 궁금합니다. その原因は何だったのか。 결론을 미리 말씀드리자면 돈과 관련되어 있습니다. 先に結論を申し上げますと、これらの一致しない理由はお金と関連があります。 끝으로 위에서 말씀드린 서류들 속에서 사도광산 전시 노동자들의 노동이나 삶에 대해서 살펴볼 수 있습니다. そして佐渡金山の先住労働者たちの陳述と証言から彼らの実際の人生とそして生活を除いてみるのができました。 위원회 사업에 대해서 미리 말씀드려야 하겠습니다.
委員会のが行った事業はどういうものだったかについて申し上げます。 위원회에서는 전시 노동자로서 일본에서 사망하거나 행방불명되었다고 인정된 사람에게는 2천만 원을 지급했습니다. 委員会は戦時労働によって現場で現地で死亡した人、死んだ人、そして行方不明になった人に対しては2000万ウォンを支給しました。 현재의 환율로는 약 10분의 1 정도라고 200만, 예를 들어 200만 원이면은 20만 엔이 넘는다고 생각하면 됩니다. 今の為替に合わせてみると200万というのは200万ウォンと言ったら日本円で20万以上だ、20万くらいになりますの金額になります。 예를 들어 사도광산 또는 다른 사업장에서 부상한 자 또는 그 후유증이 있는 자에게는 300만 원부터 2천만 원까지를 지급했습니다. そして佐渡金山で怪我した人、そして後遺症が残っている、そういう人たちに関しては300万ウォンから2000万ウォンの医療金を支払いました。 무사히 귀환한 사람에 대해서는 의료비를 지원했습니다. で無事に韓国に戻った人に対しても医療費を支援しました。 2015년까지 쓴 돈을 살펴보겠습니다. 2015年まで支払ったお金について見てみたいと思います。 2015년까지 6,200억 원을 사용했습니다. 2015年まで委員会が使ったお金は6200億ウォンでした。 피해자들에게 지급한 돈만 6,200억 원입니다. 被害者たちに支払った金額だけで6200億ウォンでした。 위원회 활동을 유지하기 위한 행정비가 필요했습니다. そしてそれに加えて委員会を運営するための経費も必要でした。 일부에게는 2015년 이후에도 의료비가 지원되었습니다. 申請者の一部に関しては2015年以降にも医療費が支払われました。 이렇게 보면 강제동원 피해자 조사 지원 사업에 약 1조 원의 비용이 사용된 것입니다. これらの金額全部合わせると強制動員被害者、そしてそれを調べる事業に約1兆ウォンという金額が使われました。 일본 돈으로는 약 1,100억 엔 정도가 됩니다. 日本円にすると1100億円ぐらいになります。 저는 국가가 1,100억 엔을 사용해서 국민들이 자기 기만을 하도록 조장했다고 생각합니다. 私は韓国政府が1100億円くらいの膨大な金額を使って国民を欺瞞することに欺瞞したと私は思っています。 국민들이 거짓말을 하도록 조장한 것입니다. 国民が、被害者たちが嘘をつくように韓国政府が働いたわけです。 일부는 진실을 말했지만 일부는 다수가 거짓말을 했습니다. 一部は真実を語りましたが、多数は嘘をつきました。 어떻게 진술했는지 살펴보겠습니다. どのような真実をしたか見てみたいと思います。 먼저 일본 사도광산 전시 노동자들이 어떻게 일본으로 가게 되었는지 도항 경위에 대해서 사전 지식이 조금 필요합니다. まず佐渡鉱山へどういうふうに朝鮮人の労働者たちが渡ったか、その事前の知識が必要です。 일본이 전시 동원을 시작한 것은 전시 노무자 동원을 시작한 것은 1939년 9월부터입니다. 日本が戦時労働者を動員したのは1939年からでした。 하지만 사도광산의 경우에는 조금 늦게 시작되었습니다. しかし佐渡鉱山の場合はちょっとその時期が遅れました。 1940년 2월부터 시작되었습니다. 1940年2月から始まりました。 그 전에 간 사람이 27명이 있습니다. その前に
佐渡鉱山に渡った人たちが27人いました。 1930년부터 1940년 1월 사이에 간 사람이 27명입니다. 1930年7月から1940年1月まで日本に渡った佐渡鉱山に渡った人たちが27人です。 전시동원이 시작되기 전에 일본 회사가 조선에 와서 노동자들을 모집했습니다. 戦時動員が始まる前に日本の会社が朝鮮に来て労働者を募集したわけです。 그에 응한 사람들은 돈을 벌기 위해서 사도광산에 자신의 자유의지로 간 것입니다. それに応じた朝鮮の人たちは自由意志によってお金を稼ぐために佐渡鉱山に渡った人たちです。 그것을 자유도항이라고 표현했습니다. それを自由投降と表現しました。 그 다음으로 40년부터 전시동원이 시작됩니다. それから1940年から戦時動員が始まります。 세 가지 방법이 있었습니다. その方法は3つありました。 첫 번째는 모집이라는 방법입니다. 最初は募集という形の動員です。 그야말로 회사에서 모집하는 것입니다. これは会社が募集労働者たちを募集する形です。 면사무소나 경찰들이 그를 지원했습니다. 朝鮮の面事務所もしくは警察が彼らの募集活動を行いました。 관알선이라는 방법이 또 하나 있습니다. そして間斡旋という方法があります。 이것은 면사무소에서 사람들을 모집하는 것입니다. これは面の事務所が労働者を募集した形です。 44년 10월부터는 징용이 실시되었습니다. そして最後に1944年からは徴用が始まります。 먼저 출두 명령서가 나오면 조선인은 가서 신체 검사, 적성 검사를 받았습니다. まず出頭命令書が届くと、朝鮮人のところに届くと、そこに出て身体検査などを行いました。 그리고 전형에 통과한 사람들이 정해진 시간에 정해진 자리에 나가 일본으로 모여서 출발했습니다. そしてその身体検査などに受かった人たちが決まった場所に集まって、同じところに集まって一緒に出発しました。 다시 말해서 한국인들은 전시동원이라고 하면은 강제동원이었다. 논밭에서 일하고 있는데 끌려갔다. 잠을 자고 있는데 끌고 갔다고 생각하고 있지만 그러한 방식의 동원은 없었습니다. 韓国人は戦時動員といったら、寝てる時連れて行かれた、畑仕事をしている時連れて行かれたという想像する人が多いんですけれども、そういう暴力的な方法で徴用が行われたケースはありませんでした。 안타깝게도 일본의 좌파 지식인들도 그러한 주장을 하는 사람들이 있습니다. しかし残念ながら日本のリベラル系の学者たちもそういう同じような連れて行かれたという主張をする人たちがいます。 역사 왜곡입니다. それは歴史の歪曲だと言えます。 자유도항으로 일본에 간 사람이 27명이라고 했습니다. さっき自由投降で日本に渡った人たちが27人と申し上げました。 그들에게 어떻게 일본에 가게 되었는지를 물었습니다. 彼らにどういうきっかけで日本に渡ったかを聞いた資料があります。 그랬더니 강제동원이라고 이야기한 사람이 15명이었습니다. そしたらその中に強制動員されたと答えた人が12人でした。 징용은 1944년 9월 이후에 실시되었음에도 불구하고 1940년 이전에 간 사람들이 징용으로 갔다고 표현한 사람이 무려 9명 있었습니다. そして徴用というのは1940年から始まったんですけれども、1930年から1940年、つまり徴用が始まる前に渡った人たちも自分は徴用でいたと答えた人が9人いました。 강제동원과 징용을이라고 표현한 사람이 60%가 넘습니다. そして強制動員と徴用と表現した人が63%でした。 사실 그대로 이야기한 사람, 즉 모집에 응했다고 이야기한 사람은 6명에 불과했습니다. そして事実通りに答えた、つまり募集に応じたと答えた人は6人、27
22% いました。 자, 전시동원으로 모집이 시작되었습니다. 戦時動員として募集が、その次、募集が始まりました。 이 모집에서도 마찬가지의 진술 양상이 나타납니다. この募集期においても同じような証言が見られます。 강제동원이라는 표현, 強制動員という表現、 농사일을 하고 있는데 강제로 끌려갔다는 표현, そして農作業中に強制的に連れて行かれたという表現、 강제징용이라는 표현, 強制徴用という表現、 징용징집이라는 표현, 徴用、徴収という表現、 이렇게 일본에 간 계기를 이렇게 표현한 사람이 무려 80%가 됩니다. このように日本に渡ったという自分のことを表現した人が80% 近くいました。 관에서 지원하는 회사의 모집에 응했다고 이야기한 사람은 불과 3명뿐이었습니다. 官が斡旋した会社に募集で応じたと答えた人はわずか3人 6% でした。 50명 중에서 불과 6%에 불과합니다. そういうふうに真実を語った人は50人の中で 6% に過ぎませんでした。 반알선기도 역시 마찬가지입니다. 官斡旋期に対してもにおいても同じでした。 강제동원, 강제징용, 징용, 눈일을 하고 있을 때 연행되었다 등이 80%가 넘습니다. 強制動員、強制徴用、徴用、そして畑仕事をしている時連れて行かれたと答えた人たちが 80% を超えます。 여기에서도 모집으로 갔다는 사람은 10%가 안 됩니다. これに関しても募集で行ったという真実を言った人は 8% しかいませんでした。 아까 말씀드린 것처럼 한국 사람들은 사도금산을 강제징용의 상징으로 생각합니다. 最初に申し上げたように韓国では、韓国の人たちは佐渡金山のことを強制動員の象徴として認識しています。 많은 언론사도 그러한 입장을 취했습니다. 多くの韓国のメディアもそういう同じ立場を取っていました。 한국 정부도 그러한 입장이었습니다. 韓国の政府も同じ立場を持っていました。 예를 들어 강제징용이 포함되지 않을 경우는 세계 문화유산 등록에 반대한다는 입장을 표현했습니다. 例えば韓国政府は強制徴用という表現を含まない場合は日本の世界遺産登録に反対するという立場を取っていました。 그런데 사도광산은 강제징용의 상징이 되기에는 여러 가지 문제가 있습니다. しかし佐渡金山が強制徴用の象徴になるにはいろんな問題があります。 사도광산에 징용으로 간 사람은 불과 9명뿐입니다. 佐渡金山に徴用として行った人は朝鮮人はわずか9人しかいませんでした。 147명 중에서 5%입니다. これは147人の中でわずか 5% です。 그럴 수밖에 없습니다. それは仕方ないことでした。 왜냐하면 1943년부터 전쟁에서 금의 중요성이 없어졌습니다. なぜなら1943年から金に対する重要性が下がったからです。 그래서 일본 정부는 1943년 4월부터 금산들을 없애기 시작했습니다. それで日本政府は1943年から金山を閉山し始めました。 사도금산도 구리, 아연 등을 캐는데 집중하게 되었습니다. 佐渡金山も金ではなくて銅などを掘ることに集中するようになりました。 따라서 노동력이 많이 필요하지 않았습니다. それは金を掘るより労働力が必要ありませんでした。それほど。 징용은 44년부터 시작되었기 때문에 그래서 징용으로 간 사람은 적을 수밖에 없는 겁니다. そういう金に対する必要性が低くなった
その環境の中で1944年から徴用で行った人たちは少ないのが当然でした。포항 경이 어떻게 일본에 가게 되었는지에 대한 진술이 일부만 사실에 부합한다는 말씀을 드렸습니다. 先ほど日本に渡ったきっかけに関しては、一部だけが真実に合致するという話をしました。 다음으로 그 사도금산에서의 노동에 대한 그들의 진술을 살펴보겠습니다. 次は佐渡金山において彼らの労働に関する真実を見てみたいと思います。 강제 노역이었다고 표현한 사람이 30명이었습니다. 強制労役と答えた人は30人。 강제 노동이었다고 표현한 사람이 12명이었습니다. 強制労働だったと答えた人が12人。 강제 노무, 강제 영무, 노예 생활이었다고 표현한 사람까지 있었습니다. その中には強制労務、強制義務、そして労働奴隷生活と答えた人もいました。 전시동원 이전에 자유도왕으로 간 사람들 중 일부, 戦時動員以前の自由渡航で渡った人たちの中で一部、 모집으로 간 사람들의 일부, そして募集で渡った人たちの中で一部、 관알선으로 간 사람들의 일부가 그렇게 대답했습니다. 韓斡旋の一部として渡った人たちもそういうふうに答えました。 즉 동원 계기나 사도광산으로서의 동원 과정이나 사도광산에서의 노동에 대해서 강제였다고 표현하는 사람이 이렇게 다수였던 겁니다. つまり動員のきっかけ、そして動員の過程、動員の実際の労働に関してこのように強制性を強調した人たちが多数だったということです。 당연히 왜 그런가 궁금하게 됩니다. そしたらなぜ彼らがそういう真実をしたのか見てみたいと思います。 먼저 그들의 진술을 조금 더 살펴보겠습니다. 彼らの真実に関してもう少し詳しく見てみたいと思います。 동일한 사업장임에도 불구하고 진술이 다릅니다. 同じ仕事場、同じところで仕事場だったのにもかかわらず個人の真実が異なります。 폭행은 없었다고 표현한 사람이 있습니다. 暴行はなかったという証言した人がいます。 폭행당했다, 학대당했다고 진술한 사람도 있습니다. しかし中には暴行を受けた、虐待を受けたと証言した人もいます。 하지만 다수는 강제 노동을 진술했음에도 불구하고 노동 감독에 대해서는 진술하지 않는 사람들이 더 많았습니다. しかし強制労役、強制労働させられたという証言したにもかかわらず、労働監督の状況については陳述しなかった人が多かったです。 사도광산에서의 사망 문제입니다. 次は佐渡鉱山においての死んだ人に関する問題です。 사도광산의 자료에 의하면 1943년까지 사망한 조선인이 10명입니다. 佐渡鉱山の記録によると1943年まで死亡した人は10人いました。 1년에 약 3명이 사망한 것입니다. 1年に約3人ほどが死にました。 이 사망에 대해서 사도광산에서의 사망에 대해서 그 피해자들이 진술한 내용은 황당합니다. その死亡事件に死亡した人に関してその親族たちが語った証言の内容はちょっと荒唐無稽な話がありました。 예를 들어 낙반으로 하루에 몇 사람씩 죽는 것을 보고 탈출했다. 例えば落盤で1日に何人も死ぬのを見て怖くて脱走したという証言。 1년에 3명이면 100일에 1명이 죽는 100일 내지 200일에 100일 내지 150일에 1명이 죽는 꼴인데 매일 몇 명씩 죽었다고 표현하고 있습니다. 記録によると1年で死んだ人が3人ぐらいですから100日、150日に1人死ぬか死なないかの比率ですけれども1日何人も死
死ぬのを見たという証言した人がいます。 제가 지금 말하는 것은 진술서에 표현된 그대로를 옮긴 것입니다. 私が今報告した申し上げた一人に一日何人も死んだという証言はその彼らの陳述書に書いてある内容をそのまま伝えたものです。 하루 한 사람씩 죽었다. 一日一人ずつ死んでいた。 사망자가 있었는데 아무도 모르도록 유고를 어떻게 했는지 모른다. 死亡者がいた死んだ人がいたけど誰も知られないように処理して遺骨はどうなったかわからないという証言した人もいます。 즉 사도광산에서의 사망에 대한 이야기는 과장된 소문 내지는 괴담에 불과하다는 것입니다. つまり佐渡鉱山において死んだ人、死亡者に関する話は誇張されたかもしくは怪談に近い話と言えます。 전시 동원된 전시 노동자들이 사망에 대해서 이야기할 때는 다분히 괴담이 섞여 있다고 봐야 합니다. 戦時労働者たちが語った死亡者に関する話は誇張が含まれていると見るべきだと思います。 예를 들어 군함도도 마찬가지입니다. それは軍艦島においての証言も同じです。 매일 죽었다고 사람들은 표현합니다. そこでも毎日人が死んでいたと表現します。 하지만 사도광산에서 1년에 사망한 조선인들의 숫자는 4명 내지 5명 정도였습니다. しかし、佐渡鉱山で死んだ人は1年に、多くて3人、5人ぐらいでした。 전시 노동자들이 임금을 받았다는 것은 분명한 사실입니다. 戦時労働者たちが賃金をもらったというのは間違いない事実です。 사업장이나 작업에 따라서 한 조선인과 일본인 사이의 임금의 차이는 달랐습니다. それは事業上、そして仕事によって日本人との差はありました。 일본인보다 평균 임금이 더 높은 경우도 있었습니다. 日本人に比べて平均の賃金が高い人もいました。 일본인들의 7, 80% 정도인 경우도 있었습니다. 日本人の賃金の 70% から 80% ぐらいの賃金をもらっていった朝鮮人もいました。 저는 그것을 민족 차별이라고 생각하지 않습니다. 私はそれを民族差別だとは思いません。 그 당시의 임금은 성과급이 기본이었습니다. その時の給料というのは出来高制というのが当たり前でした。 작업 성적이 좋으면 높은 임금을 받았습니다. 作業の結果がいい人は高い賃金をもらいました。 작업 성적이 나쁘면 낮은 임금을 받았습니다. 作業の成績が悪い人は低い賃金をもらいました。 예를 들어 1960년대 후반, 1970년대 초에 한국인 노동자들이 서독에 광부로 가서 일했습니다. 例えば1960年代後半から1970年代初半に韓国の労働者たちは西ドイツに行って炭鉱で甲府として働きました。 한국인 광부들의 임금이 독일인 광부들의 70%가량이었습니다. 当時西ドイツでの韓国人の賃金というのは西ドイツの労働者たちの賃金に比べて7割ぐらいでした。 임금에 대한 진술을 살펴보겠습니다. 次は賃金に関する証言、陳述を見てみたいと思います。 없었다고 표현한 사람이 10명이 있습니다. 賃金はなかったという証言した人が10人ぐらいいました。 금액을 명시한 사람도 있었습니다. 金額をはっきり証言した人もいました。 같은 사업장인데 임금을 주지 않아서 돈을 빌려서 생활했다고 진술한 사람부터 당시 면석비의 월급보다 많았다고 진술한 사람까지 여러 종류가 있습니다. 同じ仕事で働いたのに賃金をくれなかったので借金をして生活したという証言した人もいれば、当時、朝鮮の面の初期より公務員より高い賃金をもらったという証言した人もいます。 면석이보다 임금이 많았다거나 면장보다 임금이 더 많았다는 이야기는 굉장히 많이 널리 퍼져 있는 이야기입니다.
面の書記もしくは面のそのリーダーより給料が高かったというのは結構広く広がっている話でした。 군함도에 다녀온 사람도 면석이나 교사보다 월급이 더 많았다고 증언했습니다. 軍艦島に行ってきた人たちの中にも面の書記もしくは学校の先生より給料が高かったという証言した人たちがいます。 임금을 못 받아서 돈을 빌려서 생활했다는 사람들의 증언과 면석이의 월급보다 많았다는 증언 중에서 누구의 이야기를 믿어야 할지 고민하게 됩니다. 賃金をもらえなかったので借金で生活をしていたと証言した人たち、そして朝鮮の面の書記より高い給料をもらっていたと証言した人たち、どちらの真実を信用すればいいかちょっと悩むところです。 여기에서도 진술의 일관성이 없는 경우가 두드러집니다. この賃金に関する証言に関しても一貫性が欠けている証言が目立ちます。 사도 금산에서의 노동을 강제 노동이라고 규정한 사람들이 이 임금은 받았다고 진술했습니다. 佐渡鉱山で働いたことに対して強制労働と陳述した人の中には賃金があったと証言した人たちがいます。 임금을 어떻게 썼느냐라는 질문이 있습니다. 어디에 썼느냐라는 질문이 있습니다. その報告書の中にはもらった賃金をどこに使ったかに関する質問がありました。 14명은 간식을 사 먹거나 머리를 자르거나 신발을 사 신었다고 진술했습니다. 14人はですね、おやつを買って食べた、もしくは髪を切った、何か食べ物を買って食べたという証言しました。 한 사람은 쌀을 구입하는 데 사용했다고 썼습니다. 一人は米を購入することに使ったという証言しました。 많은 전시 노동자가 조선에 있는 조선인 가족을 불러서 초청해서 현지에서 함께 생활했습니다. そして多くの朝鮮人労働者が朝鮮にいる家族を呼び寄せて現地で一緒に生活をしていました。 여기에 나타나는 쌀을 구입하는 데 사용했다는 사람도 가족을 초청해서 함께 생활했던 사람이었습니다. 米の購入に使ったという証言した人も朝鮮にいる家族を呼び寄せて一緒に暮らしていた人です。 저축에 대해서 답변한 사람들이 있습니다. そして貯蓄に関して答えた人たちがいます。 13명은 저축했다, 7명은 저축 못했다고 답했습니다. 答えた人の中で20人が答えたんですけど、その中で13人は貯蓄した、そして7人は貯蓄しなかったと答えています。 임금에 대해서는 답변하지 않고 단지 저축을 했다고 답변한 사람도 있습니다. 賃金に関しては証言してないのに貯蓄はしたという答えた人もいます。 2명의 경우에는 논 열마지기, 그러니까 약 1,500평에서 2,000평을 구입할 수 있는 금액을 저축했다고 말했습니다. その中には、田んぼ1500から2000坪の購入できる金額を貯蓄したと証言した人もいます。 조선에 있는 가족에게 송금하기도 했습니다. そして労働者たちが朝鮮に行った家族に送金するケースもありました。 어떤 사람은 임금 전부를 송금했다고 말했습니다. 中にはもらった賃金を全額送金したと証言した人もいます。 논을 샀다고 이야기한 사람도 있습니다. 田んぼお金を送ってそれで田んぼを買ったと証言した人もいます。 임금을 받지 않았다고 대답해 놓고서는 송금은 했다고 이야기하는 사람도 있었습니다. 賃金は受け取ってないと証言しながらもお金は送ったと証言した人もいます。 조선인에게 식사는 중요한 문제였습니다. その次、食事に関してですけれども、朝鮮人にとって食事は重要な問題でした。 그래서인지 임금에 대해서 답변한 사람이 45명인데 식사에 대해서 답변한 사람도 46명이나 됩니다.
多分そのためか、賃金に関して答えた人は45人いたんですけれども、食事に関して答えた人も41人いました。 배가 고팠다고 답변한 사람, 空腹だったと答えた人、 식사는 충분히 나왔다고 이야기한 사람, 食事は十分に出たと答えた人、 한바에서 아침 식사와 저녁 식사를 먹었다. 半場で朝と昼を食べた。 이렇게 다종다양한 답변이 나왔습니다. このようないろんな証言が記録されています。 개인차가 있는 것입니다. それは答えた人の中に個人差があったということです。 참고로 말씀드리면 사도금산에 있는 사람들이나 광산에 탄광에서 일했던 사람들은 조선에 머물러 있던 사람들보다 칼로리 흡수량이 훨씬 더 높았습니다. ちなみに、戦時労働者として炭鉱、鉱山で働いた朝鮮人労働者たちのカロリーの摂取量は朝鮮半島にいた人たちより高かったです。 술과 담배에 대한 질문이 있었습니다. そして生活の中でタバコと酒に関する質問項目がありました。 담배와 술은 지급되지 않았다는 답변이 있지만 タバコと酒は支給されなかったという答えがあったんですけれども、 담배는 구입해야 했다. そしてタバコは購入しなければならなかった。 술은 한 달에 3, 4회 지급되었다. お酒は月3、4回ぐらい支給された。 함께 일하는 사람들이 자주 사서 마셨다. 一緒に働く人たちと一緒によく飲んで、買って飲んでいた。 함께 일하는 사람들과 술을 마시고 사이좋게 지냈다. 同僚たちと一緒に酒を飲みながら仲良く暮らしていた。 이렇게 답변한 사람은 모두가 임금이 있었다고 진술한 사람들이었습니다. こういうふうに答えた人たちはみんな賃金があったという答えた人たちです。 진술의 일관성이 있는 겁니다. これは陳述の一貫性があると言えます。 조선에 어떤 일이 있거나 아니면 조선의 가족에게 일이 있거나 아니면 재계약을 하게 되면 즉 2년의 계약 기간을 마치고 다시 이 계약 연장을 하게 되면 약 40일 동안 조선으로 보내주었습니다. 炭鉱で働いていた人たちにもう朝鮮に残っている家族に何かが起きた場合、もしくは2年間の契約期間が終わって再契約をするときは、40日の休暇がありました。 그것을 일시귀선이라고 합니다. それを一時帰遷と言います。 첫 번째 경우는 아버지가 사망해서 일시귀선했다가 돌아오지 않은 경우입니다. ここで紹介したのは、父が亡くなって朝鮮に一時帰遷して、その後鉱山に戻らなかったという人のケースです。 또 한 경우는 계약 연장을 내서 휴가를 얻어서 조선에 온 이후에 다시 돌아가지 않은 경우입니다. そしてもう一つは、契約期間が終わって再契約のために休暇をもらって朝鮮に戻ったにもかかわらず、再び戻ることはなかったという人のケースです。 그 당시 전시 노동자들은 대부분 조선 남부의 20대 청년이었습니다. その当時、朝鮮人労働者たちはほとんどが朝鮮半島南部の20代の労働者青年でした。 농촌 청년들이었습니다. ほとんどが農村の若者でした。 그들에게는 정해진 시간에 출근하고 퇴근하는 노동규율이 익숙하지 못했습니다. 彼らにとっては定時に出勤して定時に退勤する、そういう規律ある仕事の生活に慣れるのは大変でした。 탄광이나 금산과 같은 지하 노동에 대한 공포도 있었습니다. そして彼らにとっては炭鉱、金山のように地下に潜って働くことに対して恐怖感もありました。 그래서 제가 드리는 말씀이
사도광산이나 아니면 탄광에서의 노동이 노동천국을 의미하는 것, 노동천국이었다고 주장하는 것은 아니라는 점을 말씀드리고 싶습니다. で、私が申し上げたいのは、彼らが給料をもらったり、そういうしたという私の主張が、佐渡鉱山の労働環境、そして炭鉱などの環境が、この天国みたいな仕事の環境だったという、それを主張したいという話ではありません。 전시노동자의 도망은 굉장히 익숙한 주제입니다. 戦時労働者の逃亡はよく言われる話です。 지금 한국에 온 동남아 출신 근로자들의 도망도 한국에서 종종 이슈가 되고 있습니다. 今、韓国に来ている東南アジアの出身の労働者たちが仕事場から逃げ出す、そういうケースもよく話題になっています。 전시 노동자들의 도망률은 높은 경우에는 높은 사업장에서는 무려 40%가 도망했다고 합니다. 戦時労働者たちの逃亡率が高いところでは、逃亡者が 40% に達していたと言われています。 전시 노동자들을 강제 연행해서 강제 노동을 시켰다고 주장하는 좌파들에게 도망은 중요한 증거가 되었습니다. 強制連行説を主張する人たち、リベラルの側の学者とか人たちにとって、この現場から逃亡したという話は、強制連行説の重要な根拠になっていました。 강제 연행을 해서 노예 사냥하듯 강제 연행을 해서 데려와서 강제 노동을 시켰기 때문에 도망이 많다는 주장이었습니다. 奴隷狩りのように強制的に連行して強制的に労働をさせたから逃亡したというのが彼らの主張です。 만약 그들의 주장이 맞다면은 도망한 사람들은 조선으로 돌아와야 합니다. もしその主張が正しいのであれば、逃げた人たちは朝鮮に戻るはずです。 그런데 강제 연행, 강제 노동을 강제 연행, 강제 노동에 대해 반대하는 사람들은 다른 주장을 했습니다. しかし、強制労働、強制連行説を否定する人たちは違う主張をしていました。 즉 그들은 조선으로 돌아가지 않고 다른 돈 많고 돈을 더 많이 주고 더 많이 주는 지상 노동을 하는 곳으로 일터를 옮긴 것일 뿐이라는 겁니다. その主張というのは、彼らは逃げたのは強制連行、強制労働から逃げたんじゃなくて、彼らはもっと高い賃金を求めて、賃金が高い仕事場、もしくは地下ではなく地上で働ける、そういう仕事場に移ったという主張です。 대표적인 것이 이 건설 현장의 재료노동자입니다. その代表的なのは建設現場で働く労働者たちです。 조선인들이 도망가는 경우 많은 경우 건설 현장이나 공장에서 일했습니다. こういうふうに逃亡した逃げ出した朝鮮人の多くは建設現場、そして工場で働きました。 또한 공장 측이나 건설 회사 측에서도 도망자인 것을 알고도 고용했습니다. そして実際工場側、そして建設現場の会社側も彼らが逃亡した労働者であることを知りながらも雇っていました。 노동자가 부족했기 때문입니다. それは労働者が足りなかったからです。 사도광산 147명의 전시 노동자 중에서도 4명의 도망자 사례가 있습니다. 佐渡鉱山からも147人の中からも4人の逃げ出し逃亡した例があります。 4명 중에서 조선으로 돌아온 사람은 1명뿐입니다. その佐渡鉱山から逃げ出した4人の中で朝鮮に戻った人は1人です。 나머지는 다른 사업장에서 취직했습니다. 残りの3人は違う仕事場で仕事を続けました。 다음으로 가족 초청에 대해서 말씀드리겠습니다. その次は家族の呼び寄せについて申し上げます。
많은 회사에서 전시 노동자를 고용하는 많은 회사에서 가족 초청 조선인 노동자의 가족 초청 사업을 벌였습니다. 朝鮮人労働者を雇った会社は、多くの会社は、家族を招待する、そういう事業を行いました。 첫 번째로 도망자를 줄이기 위해서였습니다. その目的は、まず、逃亡者を防ぐためです。 또한 계약 기간을 2년의 계약 기간이 끝난 이후에 재계약을 위해서였습니다. その次、契約期間が終わった人も、次に再契約して、まだその仕事場で雇うためです。 조선인 노동자가 가족이 있는 경우에 보다 열심히 일할 가족을 부양하기 위해서 보다 열심히 일할 것이므로 생산성 향상에도 도움이 되었습니다. それは実際、家族がいる労働者たちの場合は、家族を養うためにもっと仕事に頑張っていたので、実際の労働生産性の向上にも役に立っていました。 사도광산의 경우 가족 초청에 특별한 관심을 보였고 그 사도광산 측의 노력은 성공했습니다. 佐渡鉱山の場合は、特に鉱山会社側は家族の呼び寄せに特別な関心を持って、彼らのその家族を呼び寄せる、そういう試みは見事に成功しました。 1941년에 조선인 노동자 중에서 가족과 함께 생활하는 사람은 6.3%에 불과했습니다. 1941年、朝鮮人労働者の中で家族と一緒に暮らしていたのは 6.3% に過ぎませんでした。 그런데 회사의 정책에 의해서 43년에는 그 비중이 20%로 높아지게 됩니다. しかし、会社側が力を入れて家族呼び寄せに力を入れた結果、2年後の1943年には家族と一緒に暮らす朝鮮人労働者は約 20% に達することになります。 참고로 같은 해에 스미토모 고누마이 광산에서 가족 생활자는 10%에 불과했습니다. ちなみに、住友の河野米鉱山で家族と一緒に暮らしていた朝鮮人労働者は10% に過ぎませんでした。 지금 보시는 사진이 가족으로서 사도광산에 온 여성들의 사진입니다. 今この写真は家族呼び寄せによって佐渡鉱山で労働者たちと一緒に暮らしていた女性たちです。 제가 본 신고서철에도 많은 사진이 있습니다. 私が実際調べた申告書綴りにもいろんな写真がありました。 약 40여 명이 사진을 자신이 사도광산에 다녀왔다는 증거로 제출했기 때문입니다. 約40人の写真があったんですけど、それは佐渡金山に行ってきたという証拠としてこういう写真を提出したからです。 그중에는 부부가 기모노를 입고 찍은 사진도 있었습니다. その中には夫婦が一緒に着物を着て写真を撮ったケースもありました。 그런데 국가기록원에서는 사진 촬영이나 타이핑을 금지합니다. しかし私が調べに通っていた国家記録院というところでは写真の撮影、そしてパソコンなどの打ち込みが禁止されています。 그래서 이 사진은 다른 곳에서 구한 사진입니다. それで国家記録院からはこういう写真を得られなかったんですけど、これは違うところから得た写真です。 1945년 8월 15일 이후 한국 조선으로 돌아오기 전에 출상을 놓고 조선인들이 기념 촬영을 한 사진도 있었습니다. 1945年終戦の時朝鮮に戻る前に朝鮮人労働者たちが集まって酒を飲みながら一緒に記念写真を撮った写真もありました。 대표적인 경우가 가족을 불러서 부인이 기숙사의 식당에서 근무하고 자신은 사도광산에서 광부로 근무한 경우였습니다. その中で見つけたのが
家族を呼び寄せて、夫は鉱山で労働者として生活しながら、その妻は労働者用の寮で、食堂で働いたケースがありました。 초청에서 함께 생활하는 딸이 다른 조선인 노동자와 결혼한 사례도 있습니다. 招待して呼び寄せて佐渡に渡った家族の中に娘が他の若い労働者と結婚したケースもありました。 또한 24명의 가족 생활자 중에서 16명이 현지에서 아이를 하나 또는 둘을 출산했습니다. そして家族と一緒に暮らしていた人の中で24人の中で16人が現地で子供を1人もしくは2人を出産しました。 전시 노동자는 이민 노동자였다고 생각합니다. こういう事例を見ると戦時労働者たちというのは移民労働者たちだったと私は思います。 징용을 제외하면 자신의 의사로 갔고 또한 현지에서 노동자로서 자유롭게 생활했기 때문입니다. 戦争末期の徴用期を除いては自分の意思で佐渡に行ってそこで現地でも普通の労働者として生活していたからです。 그런데 재미있는 사태가 벌어집니다. 이해하기 어려운 일이 벌어집니다. そういう記録を見るとちょっと理解しがたいその話が出てきます。 가족과 함께 생활했던 24명 중 무려 20명이 강제 동원, 강제 징용으로 일본에 갔다고 진술했습니다. というのは家族と一緒に生活していた人の中で24人の中で20人が強制動員もしくは強制徴用で日本に渡ったと陳述しているからです。 실제로는 징용이 실시되었던 1944년 9월 이후에 사도광산으로 간 사람 중에는 가족과 생활한 사람이 가족을 초청한 사람이 없습니다. 実際徴用の時期である1944年9月以降に佐渡に渡った労働者の中には家族を呼び寄せた人がいません。 또 가족과 함께 생활했던 24명 중에서 6명이 자신의 노동을 강제 노동이었다, 강제 노역이었다고 진술했습니다. しかし家族と生活していた24人の労働者の中で6人が自分の労働が強制労役だったと陳述しています。 그러니까 강제 연행돼서 강제로 노동하면서 가족을 불러서 함께 살고 아이까지 낳았다고 말하는 것입니다. つまり強制的に連行されて強制的な労働をしながらもう家族を呼び寄せて子供まで出産したという話です。 저는 조선인 노동자들이 그렇게 잔혹하거나 불합리했다고 생각하지 않습니다. 私は朝鮮の労働者たちがそういう強制労役の強制労働のところに家族を呼ぶほど残酷な人ではないし、そこまで不合理的な考えを持っている人だとは思いません。 가족과 생활했다는 것이 거짓말이거나 아니면 강제 동원, 강제 노동이라는 진술이 거짓말인 것입니다. 家族と一緒にそしたら家族と生活していたというのが嘘か、もしくは強制労働だったというのが嘘かどっちかです。 둘 중 하나가 거짓말인 거지. そのわけでどっちかが嘘だと私は思います。 지금의 사례는 형제가 함께 사도광산으로 간 경우입니다. 次紹介したいのは兄弟が一緒に佐渡鉱山に渡った人のケースです。 형제가 사도광산에 간 후 형제 모두 가족을 초청했습니다. 兄弟が佐渡鉱山に渡った後、兄弟2人とも自分の家族をそれぞれ呼び寄せました。 형의 가족이 더 많았습니다. 兄の家族の方が多かったです。 형의 가족은 집이 더 컸다고 진술했습니다. 家族が多かったその兄の与えられた家はもっと大きかったと陳述しています。
전쟁이 끝난 후에는 일본인이 잘 돌아가라, 건강하게 돌아가라고 손을 흔들어 주었던 기억이 있다고 썼습니다. 戦争が終わって朝鮮に戻るときは日本人たちが手を振りながら元気で帰ってと見送ってくれたという記憶を陳述しています。 형제 중 형은 이미 조선인 여성과 결혼을 해서 조선에서 부인을 불러왔음에도 불구하고 또 다른 일본인 여성과 관계를 가지고 딸까지 낳았습니다. その中でその兄はもうすでに朝鮮人の妻がいて、朝鮮人の妻を朝鮮から呼び寄せて一緒に生活していたにもかかわらず、現地で日本人女性と付き合うことによって日本人女性との間で娘を産んでいました。 조선인 전시 노동자의 일상은 이렇게 자유로웠다는 것을 말씀드리고 싶습니다. こういう事例を見ると当時の朝鮮人労働者の生活は自由だったというのが分かります。 1991년에 일본 니가타 일보의 한 주부가 투고를 했습니다. 투고를 1991년 니가타 신문에 니가타 일보의 한 일본인 주부가 투고를 했습니다. 1991年、新潟日報にある日本人女性が投稿した記事があります。 조선인 노무자가 가족을 축성한 경우에는 사택에 살았습니다. 朝鮮人労働者が家族を呼び寄せた場合は社宅に住んでいました。 그 사택에 가까이 살던 다른 사택에 살던 일본인 여성이었습니다. その社宅の近くに住んでいた日本人の主婦の話です。 で、そこで新潟日報に載っていた記事の一部を申し上げますと、その日本人主婦の話ですけど、頃は鉱山全体が増産で昼夜の区別がなかった。当時、私も鉱山の社宅に住んでいた。その社宅のいくつかの棟には、棟には、家族持ちの朝鮮人たちが住んでいた。私の母は仲良く交際していたが、そのうち、ある奥さんが大豆もやしを作るのがとても上手で、我が家も時々いただいて食べていたのを覚えている。朝鮮の人たちは、相川の人たちは親切だったと言っていると聞き、ほっとしているというこういう内容の記事が載っています。 다른 흥미로운 진술로는 다른 흥미로운 진술이 있습니다. 他にもちょっと面白い陳述がありました。 일본 전쟁이 끝난 이후에 일본에 잔류한 경우도 있었습니다. 戦争が終わった後、日本に残った人もいました。 어떤 사람은 1990년에 돌아왔습니다. その中に日本に残っていたが1990年に韓国に戻った人もいます。 그런데 그 사람들도 소위 피해자로 인정받았습니다. しかし戦後日本に残って1990年まで日本に住んでいたが90年に戻った朝鮮人たちも被害者として認められました。 일본의 여성들이 이 남편에게 잘한다는 증언을 하기도 했습니다. その陳述の証言の中にはこういう話も書いてあります。日本の女性たちは夫に尽くす、夫を大事にするという証言がありました。 일본 여성들은 부지런해서 농산일도 잘한다는 증언도 있었습니다. そして日本の女性は勤勉で農作業も上手だという証言もありました。 많은 사업장에 조선인 전시 노동자를 사용했던 많은 사업장에서 전쟁이 끝난 이후에 조선인들을 직접 인솔해서 조선으로 데려가거나
또는 그 비용을 지불했습니다. そして朝鮮人労働者を雇っていた会社側は、戦争が終わった後、朝鮮人労働者とその家族を引率して朝鮮まで連れて行く、もしくは戻した、もしくはそのお金を費用を払っていました。 예를 들어 귀양시 일본인이 한국의 부산까지 인솔했다는 진술도 나옵니다. で、朝鮮に帰るときは会社側の人が釜山まで、韓国の釜山まで引率したという証言もありました。 일본으로부터 진도까지 모든 비용을 지불했다는 진술도 있습니다. そして日本から珍島までの費用を全部出してくれたという証言もあります。 여러 진술에서 평범한 이민 노동자로서의 삶에 대한 진술을 찾아볼 수 있습니다. その戦時労働者の中の証言を見ると、普通の移民労働者としての生活を発見することができました。 지금 보시는 것도 그와 마찬가지입니다. 申し上げた話の中で紹介した内容も同じです。 그럼에도 불구하고 지금 보시는 임모 씨는 신고서에는 자신이 강제 동원되었다고 썼습니다. それにもかかわらず、その中の証言者の中には自分が強制動員、強制連行されたと証言する人がいます。 지금까지 지금까지 사도광산에 간 조선인 전시 노동자들이 어떻게 사도광산에 가게 되었는지에 대한 진술을 어떻게 했는지, 그 노동이나 그 생활에 대해서 어떻게 진술했는지를 살펴보았습니다. 今まで佐渡金山に渡った朝鮮人労働者たちがどういうきっかけで佐渡に渡ったか、そして彼らの労働はどういうものだったか、そして彼の生活についてちょっとまとめて紹介しました。 진용이 실시되기도 전에 일본에 간 사람들이 자신이 강제 징용되었다, 강제 동원되었다고 진술한 것을 보았습니다. そういう例を見ると、徴用が始まる前に佐渡金山に渡ったにもかかわらず、自分は強制徴用されたという証言する人がいたというのを確認できました。 또한 다수가 진용과 관계없이 일본에 사도광산에 갔음에도 불구하고 자신의 노동을 강제 노동이었다고 진술하는 것을 보았습니다. そしてその中には多数が徴用とは関係ない時期、関係ない件で日本に渡ったにもかかわらず、自分は強制連行、強制徴用として日本に連れて行かれたという証言するケースも見ました。 저는 이 사람들이 강제동원위원회가 생기고 법률이 생기기 전에는 강제동원, 강제노동이라는 말조차도 몰랐을 거라고 생각합니다. 私はこういう証言者たちがですね、韓国で法律、強制徴用に関する法律と委員会ができる前は強制徴用という単語も知らなかったと私は思います。 그들의 노동과 그들의 생활에 대한 진술에서는 한 개인의 진술이 논리적 일관성이 없는 경우가 많이 있는 것을 보셨습니다. そして彼の労働環境、そして生活に関する一人の証言に中でも一貫性が欠けている証言があったというのは確認できました。 동일한 사업장임에도 불구하고 전시 노동자들의 증언이 서로 다른 경우도 많이 있는 것을 보셨습니다. そして同じ仕事場にもかかわらず、人によっては証言が異なっているケースも確認できました。 강제 연행, 강제 노동을 주장하는 사람들이 있었습니다. 中には強制連行、強制労働をずっと主張する人たちがいます。 이렇게 역사적인 사실과 다른 진술이 나오거나 아니면 강제 연행, 강제 동원을 강조하는 쪽으로 진술이 편향되는
그 원인이 무엇인가가 궁금합니다. こういうね、矛盾している証言、つまり歴史的な事実とは異なる証言、そして強制連行と強制労働を強調する彼らの証言がなぜ生まれてきたか、ちょっと考えてみる必要があります。 요컨대 돈 문제와 관계가 있다고 생각합니다. 要するに私はそれが彼らのそういう矛盾した証言と強調するその彼らの強制性を強調する彼らの証言は結局お金と関係があると私は思います。 첫 번째로는 역사를 왜곡해 본 경험이 있습니다. そして韓国は歴史を歪曲した経験があります。 두 번째로는 위원회에서 지급하는 금전적인 보상이 있었습니다. そして委員会が支給するお金という慰労金というお金があります。 보상을 받기 위해서는 위원회의 사업 취지에 맞게 강제 연행, 강제 노동을 주장하게 되었다고 생각합니다. その委員会が支給する慰労金、保証金を受け取るためには、委員会が求める強制性を強調する、そういう証言をする必要が彼らにはあったわけです。 먼저 57년부터 58년까지의 경험입니다. 韓国には57年から58年にで申告のこういう被害事実を申告する経験がありました。 대한민국 정부 노동청에서 조사했습니다. 韓国政府の労働庁という機関で調べた内容です。 징용을 당한 사람들의 명부를 징용을 당한 사람들로부터 신고를 받아서 명부를 만들었습니다. 1957年から58年、韓国政府は徴用されたという人たちの申告を受けて、その名簿を作ったことがあります。 외정시 피징용자 명부라는 것입니다. それは50年代、60年代は韓国では日本統治時代を和政治と呼んでいましたが、和政治非徴用者名簿という名前の名簿です。 사도광산 피해 신고서 철에 있는 147명 중에서 47명이 이 외정시 피징용자 명부에 자신이 등재되어 있다는 사실을 증거 서류로 제출했습니다. 佐渡金山で働いた人147人の中で、47人が自分の名前がこの和政治非徴用者名簿に載っていると、それを証拠として提出しました。 그런데 이 47명 중에서 36명이 이 47명 중에서 36명이 징용과 관계없는 시기에 징용이 실시되기 이전에 일본에 간 사람들입니다. しかし、この50年代に作られた名簿の中で、名前が載っている47人の中で36人が、実際、徴用が始まる前に日本に渡った人たちでした。 다시 말해서 외정시 피징용자 명부라는 신고를 받을 때 징용을 다녀온 사람들만 아니라 자유도항 시기에 간 사람들, 모집으로 간 사람들, 관할선으로 간 사람들까지도 모조리 신고를 받은 겁니다. つまり1950年代に被害者届を受け取った韓国が受け付けた時、実際徴用で渡った人たちだけではなく、自由渡航期に渡った人、そして関西線で渡った人たちの名前は全部同じく徴用で渡った人の扱いで名簿に載せたわけです。 그래서 약 20만 명이 등재된 외정시 피징용자 명부가 만들어졌습니다. それでこの和政治非徴用者名簿という名簿には約20万人に上る朝鮮人の韓国人の名前が載っています。 그런데 그때가 대한민국 정부와 일본 정부가 국교 정상화 교섭을 하던 중이었습니다. この時期の特徴というのは、その当時は1958年から57年から8年は日韓国交正常化のために日本と韓国政府が交渉中の時期でした。 한국 정부는 청구권 8개항이라는 요구를 내걸었습니다. 韓国政府は請求権があると、請求権の項目があると、そういう主張を日本に主張しました。8項目。
일본 정부로부터 청구권 자금을 더 많이 받기 위해서는 징용자 숫자를 늘릴 필요가 있었다고 생각됩니다. 日本政府から韓国政府がもっと大きい金額を受け取るためには、請求するためには、徴用者の人数をちょっと水増しして誇張する必要がありました。 결국 그것이 모집이나 관할성까지도 자유도항까지도 징용에 포함시키는 국민적인 의식이 형성되는 하나의 계기가 되었습니다. その当時、徴用者だけではなく、募集で行った人たち、韓斡旋、自由投稿で渡った人たちも徴用者扱いにされたので、その時の韓国人の記憶が、その韓斡旋募集の時期に渡った人たちも徴用された人たちだ。そういう間違った記憶がその時定着するようになりました。 두 번째로는 당장 눈앞에 돈 문제입니다. そして、それに影響したのはお金、金銭的な保障に関する問題です。 피해 신고서 철 중에 철 속에 진술 청취 보고서라는 것이 있습니다. 申告者綴りというその書類の中には陳述徴収報告書という書類があります。 그 진술 청취 보고서 가운데 위원회나 정부에 바라는 것이 무엇인가라는 질문이 있습니다. その陳述徴収報告書の中には委員会もしくは政府に望むことがあるかという質問の項目がありました。 그에 대해서 답변한 사람이 14명이었습니다. その質問に対して答えた徴用を主張する人たちの答えが14人いました。 12명이 솔직하게 답변했습니다. その中で12人が素直に自分の気持ちを述べました。 금전적 보상을 원한다. それは金銭的な保障を望むという内容でした。 다시 말해 금전적 보상을 요구할 수 있도록 피해를 주장하기 위해서 자신이 일본에 가게 된 것은 강제 동원된 것이며 징용으로 간 게 아님에도 불구하고 강제 징용된 것이며 노동은 강제 노동이었다고 진술하게 된 것이라고 생각합니다. つまり金銭的な保障を求めるために、韓国政府に求めるために自分の被害性を主張する、強調する必要があったし、それと関連して自分の自由投稿期、もしくは募集でいた人たちもみんな強制性を強調して、自分は強制的に連れて行かれたという主張するようになったわけです。 결국 한국의 좌파 정부는 무려 1,100억 엔을 들여서 국민의 자기 기만을 거짓말을 조장하는 사업을 펼쳤던 겁니다. つまり簡単に言うと、韓国の左派政権は、日本円で1100億円という膨大な資金を使って国民が嘘をつくようにしたわけです。 사실의 역사를 기록하는 것이 아니라 거짓말의 기록을 남겼습니다. この委員会の活動などで事実の記録を、歴史の記録を残したわけではなく、その委員会の活動は嘘の記録を残すようになりました。 역사를 청산한다고 했지만 거짓말의 역사를 창조했습니다. 建前は歴史を生産するという建前でしたが、結果的には嘘の歴史を新しく作ったことになります。 이것이 좌파 정부와 금전 제일주의적 국민들이 영합한 결과입니다. これは韓国の左派政権と金銭的な保障を求めた、金銭的なお金を求めた国民が擁護した、そういう結果になります。 예, 이상입니다. 私の発表はここまで。簡単だったと思いますよね。特に、ぜひこれを持って帰ってですね、論文をまず読んでいただきたいんですけども、私の方がちょっと、リーダーが言わなかったことを覚えてるんですけども、
国家記録院にこの147人分の申告書の綴りがあるんですが、これを理事さんが見られたのは、簡単に言って見られた。基本的には非公開になるんですよ。で、非公開ならまだいいんですけども、実は非公開ではなくて、半日左右にだけ公開してる。先ほど冒頭に、この綴りっていうのは、名前がわーっとなるんですよ。どこの事業所で働いたかっていうふうに整理されてない。でも、その綴りの中で、佐渡で働いた人に関して、その中に佐賀の人たちが証言しようということです。佐渡で働いた人についてだけ、そうとかけて、綴りを作った。で、それを、佐渡金山がユネスコに登録する反対する人たちにだけ見せて、そして、こういう本を彼らは作って、これは行政動員思想救命ネットワーク、日本の団体、それから民族問題研究所、韓国の団体、この2つが佐渡鉱山朝鮮人強制労働という日韓市民共同調査報告書というのを作って、その中で、証言を使っている。そしてこれを英語にして、ユネスコの世界遺産を選ぶ委員のところに全部送りつける。しかし我々はそれを見ること。日本政府もそれを見ることで。そういう資料の状況だったんですよ。ただ、我々は日韓の真実勢力が協力して、今、外で売ってますけれども、私たちも同じような報告書を作って英語にして、ユネスコの委員に、送ったんですね。それはこれなんですけれども、ただしここではその佐渡鉱山が作った公式文書、一次資料は分析できたんですが、働いた人たちの証言は見ることができなかったので、この言ってる内容、ここに引用されているものでもおかしいというような反応を少ししましたけど、それしかできない。でも逆に言うと、この2つの論争の中で明らかになったのは、強制連邦、強制労働があったという人たちが根拠として使っているのは、一次資料はなくて、証言だけだ。当時、佐渡鉱山が作った資料があるんですね。日本政府に提出したどのような対応をしているかっていうような資料と、終戦直後に佐渡鉱山が佐渡鉱山史という本をまとめているんです。その2つが一次資料。まあ、そのことをぜひこれも売ってますから見てほしいんですが、そういう状況だったのが、李先生がユン・ソギョル政権になって、いろいろなコネクションも使いながら見ることができるようになったと申請してです。だけど、この147人をその綴りすぐ行ってすぐ全部見せてもらったんじゃない。プライバシーに関することは消さなくちゃいけないとかというふうに書いて、その作業が時間かかると言って、1回行って、半分がその4分出す半分を考えてる。그래서 10명 맞죠? 1回行って10人分も見れなかった。그럼 20번 정도 간대. 예. 20回以上行って、でそこでもコピーも使っちゃいけない。写真も撮っちゃいけない。手書きで全部写す。1人につき30ページ、30枚ぐらい書類があるのを147人分。その必要なところをまず全部手書きで書いてきて、それを分析して、今の心の論文になり、
この発表になったんです。だから学術研究があるんですが、やはり政治も絡んでいてですね、資料が偏在している、偏っているということがあります。後で中谷さんからも説明してもらったんですが、日本政府がですね、終戦直後に、全国の事業所で働いていた朝鮮人について調査したものなんですね。それを韓国政府が欲しいと言ったから、韓国政府にノテウ政権というのを渡したんです。でも今、日本の厚生労働省の倉庫にあるんだけど、非公開なんです。韓国に渡してるけど、日本の研究者は見れない。でも、これを作ってる韓国の研究所と日本の左翼は見てる。いうこともあります。まず資料が偏って公開される。そういう中でのこの研究だから余計価値があるんです。そして、先ほど言いましたように、私たちのこの歴史認識問題研究、この研究誌を見ていただくと、過去何号かずっとこの問題を特集しているんですが、ここに勝岡先生の書いた論文、ぜひ素晴らしい論文があるんですけども、そういうものの中で、もう彼らの根拠、強制連邦の根拠、証言になってきましたから、証言を全部集めて読めるもの、目録作って、それを分類して分析したりしている作業を勝岡先生がやってるんですが、で、学術的にきちんと反論を展開している。そういう、価値がある、中身も素晴らしいもので、中身だけで学術的に素晴らしい研究で私たちに教えられることがありますけれども、資料が偏在している中で行われた研究だという点で、より価値が高いんじゃないかな。まずそのことを申し上げたいと思います。そして、2つ目私が言いたいことはですね、この編集後期に書いたんですけれども、李先生はこの記憶でいうと38ページにですね、の下の方でですね、この事実を本校において明らかにする筆者の立場も困り果てたものだった。朝鮮語でなんちょはだったんです。つまり、鉱山内で仕事に休んでも日本人監督は干渉せず、給料は現金で支払え、朝鮮に送金でき、食事は白米とわかめスープなどがきちんと提供され、酒、タバコも自由に買え、家族が指を済んで子供を2人出産したと、それに書いた人が強制連邦だと主張します。そして、金銭的な保障を要求しているということをこの論文に書くにあたって困り果てる。自国民が嘘をついているということを書くということになると思うんですが、と言っているんですね。で、実は私もその困り果てた経験を過去にしたことがあって、その話をしたいんですけども、1992年に私はヤンに関する初めての論文を書きました。そこで最初に名乗り出た元慰安婦のおばあさんが、実は統制連邦の被害者ではなくて、貧困のため40円で実のお母さんに売られて金銭の修行をしたと、買った義理のお父さんに連れられて中国の日本軍基地に行ったと言ってると、本人が言ってると書いてあるんです。そしたら、そのおばあさんが証言を書いたんです。日本政府を相手に起こした訴訟でも書いてなくて同じことを書いてたんですけども、私が論文を書いたら、その後から、いや、金銭に売られて、そして17歳になって中国に行ったんだけど、中国の北京で昼ご飯食べていたら突然日本軍が現れて、その北京で強制連行。
日本のトラックに無理やり乗せられて強姦されたという初めて。でも、裁判の訴状っていうのは自分が起こすんですから、自分に有利なことを全部書くんですよ。それ書いてない。明らかに同じ人が2つのことで違うことを言ってる。この証言は、信じられないというふうにまた書いてある。でも、そのおばあさんも40円で売られたという被害者ですからね。その人のことを、この人は嘘をついてると書くときに、やはり私も同じように、困惑した記憶があります。でも、そのおばあさんたちや、この書類を書いた人たちは、ある面で、技術さんが言うように、行政連行とか行政庁ということは知らなかっただろうと言ってましたけど、そうなんですね。出稼ぎに行って帰ってきて、苦労もしたかもしれないけど、お金を貯めた人もいると、博打で吸っちゃった人もいるんですけども、で、中には死んだ人もいて、怪我した人もいると。外交問題になって、1965年に全て解決したと。韓国のパク・チョンヒ政権が死んだ人に30万ウォン、それから預金通帳とか未払い賃金があったら、証明書があったら上がった。ただし、怪我して身体障害者になった人が払わない。ですけど、韓国もその時その貧乏だったんで、そうした。で、韓国で遺族会っていうのができてですね、30万円少ない。もっとくれというような運動があった。でも、それは国内の問題です。じゃあ、なんでもう一度外交問題になったのかっていうと、これは1989年に日本人の女性が韓国語でチラシを作って裁判をやってるんです。元慰安婦、元徴用工、元軍属、出てきてください。送料って配ったんです。89年の11月。で、その時、遺族会に会えなかったんですが、そのチラシが遺族会に渡る。遺族会から国際電話がかかってきて、一緒にやりましょう。で、90年の3月に、総務大臣の横に韓国日報っていう新聞社があるんですね。そこに報道があって、そこで裁判の説明会が、日本人の女性が裁判費用は私が出します。書類作ってくださいという説明会をやって、そうかってことになって、隣に日本大使館あるじゃないか、デモかけろってこと。最初の歴史問題のデモは日本人が。それが90年ですね。で、91年の12月に高木平一弁護士たちが弁護士になって、仙台省の裁判が始まった。その時に慰安婦が後から出てきて、慰安婦に合流した。で、日本では慰安婦で大騒ぎになった。で、もともとは労働者なんですよ。あと、軍属。そういうことしなければ、お金のために嘘をつくってことをしなかったかもしれない。嘘をついた人がけしからんっていうふうに思いますが、嘘をつかせた人もけしからん。そしてそれが日韓の両方にいる。しかし我々今度は日韓の両方の真実勢力が嘘をつかせた人の犯罪暴く活動を今やってるというのが構造じゃないかなと思います。私のコメントは以上です。続きまして、朝鮮人戦時労働者の証言を研究しております活動家と申します。李先生の閲覧の時に、コピーも許されない、パソコンも使えないという、非常に過酷な環境の中で、膨大な申告書をすべて手書きでしてをされながら、これをまとめられたということで、まず敬意を表したいと思っています。李先生と同じように、証言を研究している立場の人間として、少しだけコメントをさせていただきます。
一つは証言というものが本質的に持つ歴史資料としての危うさについて。事象的な歴史を扱う上で、証言というものは一つの参考程度にしかなりませんね。先ほども李先生の方からお話があったんですが、一例その中にありましたが、この147人の中には、戦時動員が開始される昭和15年以前に佐渡鉱山にすでに来ていた出稼ぎ労働者が27名含まれているわけですね。戦時動員が始まる以前ですから、そもそも強制連邦を可能にするそういう制度の枠組み自体がないわけです。彼らが自らの意思で出稼ぎのために日本に来たことが、それが戦時動員開始以前であることからしてもはっきりしているわけですね。それなのに、彼らの証言を見ますと、先ほどもありました通り、徴用で連れて行かれたとか、田んぼで作業中に強制的に連行されたなどの証言が非常に目立つわけですね。中には出稼ぎに行くと非常に喜んだと、稼ぐために募集したと、正直に証言をしている人もいますけれども、多くはありえないことをあったと証言をしています。なんでそういうことが起きるのか。これもお話ありました通り、彼らの証言をした動機がそもそも金銭目的だったわけですね。これがこの問題の肝であると思います。もともとこの調査は強制動員被害真相究明委員会が2005年から2020年、2010年にかけて行ったもので、強制動員によって死亡または行方不明になったものには約2000万ウォン。負傷または後遺症にないものには、怪我の程度に応じて300万から2000万の支援金を支払うと。これによって7万人以上の人が支援金を実際に受け取っています。この委員会は強制動員されたと認定をした被害者だけに金銭を支給したため、被害者と認定されるためには強制的に動員をされたと主張する必要があったわけですね。そうした金銭的同意によって出稼ぎ、強制的に動員で出稼ぎとしか言いようのない人までが強制連行、強制動員、徴用と言い立てたことが李先生の調査によって明らかになったわけです。これは一つの事例ですけれども、戦時動員の行われたご周期や三圧戦記についても同様でありまして、結局のところ、金銭が歴史を歪めたのであると、先生が結論を述べておられますが、私はこの一言がこの問題の全てを語っていると思います。以上が私からのコメントです。歴史認識まだ研究会の長谷と申します。本日はイ・ヨン先生、そして通訳のチェ・ソギョン先生、とても素晴らしい発表、誠にありがとうございます。本当にですね、今回のイ・ヨン先生の研究は本当に素晴らしくてですね、先ほど西岡先生が簡単にご説明されましたけれども、本当に私たち歴史認識まだ研究会は、佐渡は朝鮮人の強制連行の現場でも、強制労働の現場でもないということをですね、しっかりと一時資料を持って主張してまいりました。しかしですね、私たち歴任権が一生懸命主張してもですね、最後の一つ、例えば先ほど説明がありました強制動員真相究明ネットワーク、ここは長いので究明ネットというふうにしたいと思うんですけども、そういう人たちがですね、本当に全然まともに我々の主張を取り扱ってくれないと。ひどい時はですね、例えば西岡努先生の主張は日本の学会でも韓国の学会でも支持されていないから嘘方便だみたいなこと、本当にそういうことを平気で言うわけですね。全然一次資料を元にせず反論もしないと。なぜ彼らはここまで横柄なというか強い態度で出るのかと言いますと、それはもう証言があったからですね。被害に遭った人やその遺族の人がこれだけひどい目に遭ったと。そういうふうに証言してるんだから、なんでそれを疑うんだと。まるで陰謀のように持ち出して、
強制連行は事実なんだとずっと言い続けてきたわけであります。で、今回、イ・ヨン先生のこの発表で、もう彼らのまさに最後のよりどころであったはずの証言も崩れ去ったということになります。でそこでですね、私からは、彼らの先ほどの、証言、次。彼らがどういうふうに証言を紹介したのかっていうことをちょっと調べようと思いまして、本日皆様にお配りしたこの A3 の紙ですね、これが企画表となります。こちらはですね、その左側の表、佐渡鉱山朝鮮人強制労働2022年というのが、彼ら、左派の人たちが書いた証言の内容です。でこちらは全部引用しています。表に書いてあるのがもう全部彼の引用です。で、その右側が今回のイ・ヨン先生が調査で明らかにした証言の内容です。でですね、私、こちらの比較をしてですね、私自身も本当に頭を抱えました。もう左翼の日本人左翼の人たちは本当に歴史の事実を書く気がないんだなというふうにそう思いました。例えばですね、こちらの表の、43番、番号の43番をちょっと見ていただけないでしょうか。43番は金、培うに山っていう人が書いてあるんですけど、まずこちらの人はですね、左翼の人たちはこのように説明しました。佐渡鉱山に導入され、作願婦として働き、後には石を乗せた電車を運転した。1944年、白南南と娘と結婚した解放後、被告当時、病気だった義母を連れて下関まで行ったが、病人は乗せてもらえず、2人で先に帰還したと。これで終わっています。しかし、イ・ヨン先生が調べた証言にはまだまだ続きがありまして、例えば赤色の方を見ていただきたいんですけど、出稼ぎに日本に行ったと。でその次は、義父母は、例えば労働、金さんが佐渡で働いたお金で田んぼを4マジ買ったということを書いてあるんですけど、左派の人たちはこれは取り上げなかったんですね。つまり朝鮮人労働者がたくさんお金を稼いでいるということをちょっと知られたくなかったから、多分書かなかったんじゃないかというふうに私は思っています。その他にはですね、76番をご覧ください。超対立さんなんですよ。これは左派の人たちのやつではですね、張さんは郵便貯金通帳には1942年から1943年までの納付記録があり、住所は第3行となっている。三菱の、金券預金通帳には1943年から1945年まで残金602円32銭と記載されているというふうに書いています。つまり、この張さんは、佐渡で働いたお金を、600円以上貯金していたんだということはここで分かるわけですね。しかし、その右横のイ・ヨン先生の証言を見ていただきたいと思うんですけど、まずですね、張さんの郵便貯金通帳は合計1943年の11月5日までに合計254円引き落とせた。要するに、労働者が貯金を自由に引き下ろせたということが書いてあるわけです。で、最後のですね、金券預金通帳では、終戦後に全額を引き下ろして、貯金通帳のその残高がゼロになるというふうに書いてあるんです。つまり、この張さんは終戦後に朝鮮半島に帰るときに、お金を全部下ろして帰ったことが書いたということが分かります。で、これも多分左派の人たちにとってはすごく都合が悪いことなんですね。左派の人たちは朝鮮人労働者の供託金問題をしきりに取り上げておりますので、要するに朝鮮人の人たちが戦時中に働いた貯金とかそういうお金が当時のその炭鉱の会社に残っているから、それを返せみたいなことを彼らはしょっちゅう言ってるわけなんですけど、この張さんは全額引き下ろして帰るというふうに書いたので、多分そこが彼らは都合が悪かったから消したんじゃないかというふうに思っております。でちょっと長くなってしまうので、もうちょっとこれでやめておきたいと思うんですけども、このようにですね、本当に一番大切な部分を彼らは書いていないわけです。で、
本当に私はですね、彼ら、救命ネットの研究会やフィールドワークに実際に潜入しておりまして、彼らの本当に非学術的なやり方というのを本当に身に染みて分かっております。でそれを話すとですね、本当に1時間ぐらいかかってしまうんですけども、こちら私、去年の11月頃に自分の本を出しまして、この中にですね、左派の救命ネットの人たちがどれだけ悪どいことをやってるかというのをちょっと書かせていただいております。一つだけ例を挙げるとしたら、私が佐渡フィールドワークに行ったときに、記念写真を撮りますということで、ハイチーズっていう、掛け声がありますね。ハイチーズの代わりに、安倍国葬反対ってシャッターっていうわけですよ。なんだろうこの団体はと。学術団体じゃなくて政治イデオロギー団体じゃないかと。そういうことを本当に痛切に感じておりまして、本当に日本人の左派の人たちのやり方っていうのが本当に頭が痛い。私自身も本当に頭を抱えるような事態になっております。で、最後になりますが、彼らの証言はですね、合計で124人しかいません。ピーヨン先生は全部で147人いるんだ。皆がおっしゃってるんですけど、あと、23人いないわけですね。あと23人いるんだったらもう全部出せばいいじゃないかと私なんか思うんですけども、これはですね、私のあくまで邪推なんですけども、この最後のページの方に行きますと、彼らのその本の中には書かれていなかったであろう人たちが何人か載せております。で、この中にはですね、ちょっと私も読んでて分からなかったんですけど、広島の工場に行って被爆して帰ってきたっていう人がいてですね、佐渡じゃないじゃんっていうふうに思ったんですけど、ただこの人も佐渡労働者というふうに認定されておりますので、もしかしたら救命ネットの人たちはそういう人の証言まで乗っけちゃったら、多分証言自体の信憑性を疑われるというふうに思ったから、あえて乗っけなかったのではないかというふうにちょっと今考えております。ですので、今回そのイーヨン先生が147人全員を本当に細かく調べてくださったというのは大変素晴らしいことだと思っております。で、冒頭、その西岡努先生がファン・ウィーゴンさんのことをお話しされましたけど、ファンさんがその元慰安婦の証言の変遷があると、どう考えても一貫性がないということを言ったから、その兵隊とですね、元慰安婦を支持する左翼の人たちの団体の信憑性が落ちていた。そういう流れがあるわけです。であるならば、我々日本人も、せっかくイーヨン先生がこれほど素晴らしい証言を調査してくださったわけですから、なんであなたたちは全然重要なことを記さずに、こんないい加減な本を作ったんだ。なので、その理由を答えているというふうに、我々日本人から、この彼らの救命ネットを糾弾というか、質問すべきだというふうに思います。まさにそこからやって、初めてその佐渡金山は朝鮮人の強制労働でも強制連合の現場でもなかったということがはっきりと証明されるのではないかというふうに思っておりますので、私も今後も研究を頑張ってこういったイ・ヨン先生の研究成果もどんどん広めていきたいというふうに考えております。すみません、長くなりましたが、私の方で発表します。